今日は前線や低気圧の影響で広く雨が降っています。午後1時までに降った雨の量は大平で 37.5 ミリ、仙台と大崎市古川で32ミリなどとなっています。大気の状態が不安定となっているため、雷を伴い1時間に30ミリの激しい雨の降る恐れがあります。夜遅くまで土砂災害や低い土地の浸水、河川の増水に注意警戒が必要です。一方、海上では北寄りの風が非常に強く吹くため、明日の明け方にかけて暴風に警戒してください。